皆さんこんにちは。リトルビーガーデンのみーこです。この日も外は30度を超す暑さ。連日の猛暑の中、多肉たちが心配で庭に出てきました。そしてこの多肉、覚えていますか？新しい多肉棚から落ちて鉢が割れてしまった三日月ネックレスです。今日はこの三日月ネックレスを植え替えしていきます。もう何年も植え替えしていなかった三日月ネックレスは根鉢になっていて、この根をほぐしていくのはちょっと大変そうですね。すべての根を崩すのは大変なので、下の方の根はハサミでカットすることにします。半分ほどのところにハサミを入れ、根をカットして、最後は手で根を取り除きました。この三日月ネックレスが植わっていた土がどこに行ってしまったのかと思うほど、鉢の中には根がびっしり生えていました。ここであることに気がつきました。根の途中にコブができていました。このコブは何なんでしょう？ハサミでカットしてみました。三日月ネックレスの根にはこのようなコブがいくつもついていました。このコブ、球根かと思っていたら、実は根こぶ病という病気らしいです。そうとは知らず、何も対処しないまま植え替えしてしまいました。病気にかかっていても2メートル近くまで長く育っていたこの三日月ネックレス、やはりところどころ葉が枯れている場所があり、枯れている葉はカットしておきました。そして今回この三日月ネックレスを植え付ける鉢は、リトルビーガーデンのトールペイントをしたリメカンです。実はこのリメカン、ドラゴンズブラッドが植わっていたリメカンだったんです。梅雨の長雨に当ててダメにしてしまったため、土を変えてこの三日月ネックレスを植えることにしました。入れた土が根と根の間にしっかり入るように、ピンセットを使い土をならしていきます。鉢の周りだけでなく中心にも土を足しておきます。最後にトントンして全体の土をならしておきます。三日月ネックレスは長すぎたため、一度30センチほどの長さで全てカットしました。残りの三日月ネックレスは葉のついているきれいな箇所をカットして使っていきます。どこでカットしてもいいんですが、根が出ているところをカットして使うとより早く根付いてくれるので、私はなるべくこうして根が出ているところを見つけて
カットして土に刺すようにしています。もちろん根が出ていなくても心配はいりません。グリーンネックレスやピーチネックレス、そしてルビーネックレスもこうして簡単に増やすことができるので、皆さんもぜひネックレス系の多肉を増やしてみてくださいね。最後に絡んでいる茎を整えて、これで三日月ネックレスの植え替えと仕立て直しは完了です。室内で育てているパキラの葉に穴がたくさん開いています。これ数ヶ月前から始まったんですけど、虫に食べられてしまったこの葉、一体どんな虫が食べたのか、周りを見渡しても見つかりませんでした。我が家はクモがたくさんいますが、まさかクモがこんな風に葉を食べるなんてこともないですよね。100均で購入してここまで大きく育てたのに、とても残念です。新しい葉にも虫にかじられたような跡がありました。長い三日月ネックレスはカットしてもまだたくさん余っていたので、リメカンをもう一つ持ってきて、ついでに増やしておくことにしました。先ほど植え替えした三日月ネックレスよりも、このリメカンバッグの三日月ネックレスは短めに茎をカットしています。そういえば以前動画内でもご紹介したことがあるお隣さんの多肉たち、実はあれからも少し多肉が増えていました。その増えた多肉ちゃんたちはまた今度ご紹介させていただきますね。そして毎日こう暑いと外での多肉ごともなかなか難しくなってきました。去年は熱中症で体調を崩しているので、今年は無理をせず家の中でできる多肉ごとをしていこうと思います。皆さんも暑い中での多肉ごと、水分をしっかりとって用心してくださいね。そして私は多肉ごとの他にもナチュラルライフで家庭菜園で育てている野菜を使い、しば漬けをつけたりトマトソースを作ったり、今年はゴーヤをたくさんいただいたのでゴーヤの佃煮も初挑戦してみました。このゴーヤの佃煮が苦味がなくて美味しいのにはびっくりしました。ご飯が進み、ついつい食べ過ぎちゃうんですけどね。はい、ということで今日の動画は、長年植え替えしていなかった三日月ネックレスを植え替えして増やす作業をしていきました。いかがでしたでしょうか。今回の植え替えでこの三日月ネックレスの根にコブができているのを発見して、後で調べてみると、これが根こぶ病という病気だったことが判明しました。知らずにそのまま植え替えしてしまいましたが、このまま様子を見て調子が悪いようなら根をすべてカットしてまた植え直したいと思っています。
この動画が良かったなって思っていただけたら、高評価とチャンネル登録をよろしくお願いします。今日も最後までご視聴ありがとうございました。それでは次の動画でお会いしましょう。またね。